明治21年に建てられた国の重要文化財、道庁赤レンガ庁舎。老朽化のため改修工事が行われていますが、訪れた人を楽しませようと、周りは実物大の庁舎が描かれた工事用のシートに覆われています。その隣にある仮設の見学施設が今週末オープンするのを前に、今日報道陣に公開されました。うわ、入ってすぐです。こんな間近に八角塔があります。シミだとか汚れもまだまだそのまま残ってますね。歴史を感じます。赤レンガ庁舎の象徴ともいえる緑色の八角塔の屋根、去年8月に庁舎から切り離されました。重さ30トン、10メートルの高さがある屋根は、3階建ての仮設見学施設の吹き抜けスペースに堂々と展示されています。ガラスの中に入っているこの柱は、八角塔の屋根からニョキッとそびえ立つポールです。なかなかユニークな展示方法ですね。そしてその正面では、窓越しに工事の様子を間近に見ることができます。もともとこの施設は去年10月に一般公開される予定でしたが、公開5日前に起きた火事で3階の展示室がほぼ全焼。幸い赤レンガ庁舎本体への被害はありませんでしたが、見学施設の公開は延期されることになりました。出火原因は今も特定されていませんが、放火の可能性は低く、電気系統から出火した可能性があると考えられています。これを受け、道は安全対策を強化しました。こちらの床を、例えば木材から不燃材といって、燃えにくい材料に変えたりですとか、あとは AI のセキュリティのカメラを設置をして、安全対策、それから火災対策といったことを講じてきています。さらに24時間365日警備員が施設内を巡回、映像を流すパソコンやモニターなど電気系統に異常がないかを目視でチェックします。八角塔の歴史、それから赤レンガ庁舎の歴史といったものもですね、展示してますので、この機会にぜひいろいろなことをこの施設で知っていただければなと思います。見学施設はゴールデンウィーク終盤の今月6日から一般公開が始まります。